配信始まってますか？うん、始まってる。オッケー。うん、ありがとう。いえいえ。こんばんは。蓮の空女学院スクールアイドルクラブ2年夕霧つづりだよ。おおはい、1年の日の下かほです。みんなこんばんは。おお、こんばんは。あれ、かほなんか元気ないね。ん、どうしたの？ああすいません、うん、あのテスト期間中配信お休みしちゃってたじゃないですか、うん、だから元気いっぱいで配信しなきゃって思ってたんですけど、うんうん、なんかテスト頑張らなきゃって思いすぎてたせいか、うん、なんか終わったら気が抜けちゃったんですよね。ああ燃えすぎ症候群だね。はい、燃えすぎ症候群なんですよ。うん、しょうがないな。あ、そういえばあの中間テスト期間中に、うん、スクールアイドルコネクトのアップデートがあったらしいんですよ。スクコネー、うん、あ、アップデート、何か変わったの？私もあの詳しくは知らないんですけど、うん、コメントに、うん、ギフトっていうのが追加されたみたいで。ギフト、うんうん、あー、だから今日のコメントなんだか賑やかなんだ。え、お花が、あ、ほんとだ、すごい。あ、これがギフト。うんうん、ありがとう。わー、お花がいっぱい咲いてる、わー、満開だ。わー、すごい。わー、うん、わー、お花がほんとにいっぱい咲いてますね、うん、わー、みんなたくさんギフトありがとう。ありがとう。コメント前よりもすっごく賑やかになってて楽しいですね。うん、お祭りみたい。おー、お祭り。おー、そういえば今日のホワイトボード、ホワイトボード、カホが文字いっぱい書いてくれた。あ、文字いっぱい書きましたよ。絵はすずり先輩が書いてくれました。あ、そうなの、僕書いた。あ、こっちかな、見えるかな。こんな感じ。あ、見えない、あれが見えない。あれ見て、あ、ほら、ペンギンさん、僕のペンギンさんに尻尾があるの。かわいいでしょ。生やしてみた。あ、お耳、お耳、ぴょんぴょん。おー、ぴょんぴょんだー。じゃあ僕もテストの巣を刺す。巣を刺す。うん、とも刺さっちゃった。スクショタイム、スクショタイム。あ、うん、かわいい絵ありがとうございます。ああ、ありがとう。ああ、そういえばさっきテスト、中間テストお疲れ様ってコメントも来てた。あ、ありがとう、うん、ありがとう。あ、うんうん、あ、中間テストお疲れ様でした、クボ T さん。うん、どうでした？お、あの、さやかちゃんといっぱい勉強したんですよ、うん、だから、あの、できた教科はできたと思うんだけど、うん、やっぱり苦手な教科はちくわですね。ちくわ、ちくわ、あ、そうだ、あの、おでん食べたいな。前のね、配信をさやかちゃんが見てくれたって言ってたんだけど、あの、うん、ちくわって何ですかって聞かれちゃって、ちくわって言わない？クルマブ？おでん食べたいんですね。うん、あの、ちくわって言わない？ちくわ耳ってことなんだけど、うん、そう、耳ね、あの、右耳と左耳がちくわみたいにドーンってなってたら、うん、穴が開いてるでしょ？うん、だから、うんうん、あの、聞いたことが右から左に抜けていっちゃうねーっていう意味なんだけど、うん、みんな使わない？ちくわ耳って日の下家ではいっぱい使うんだけど。おー、聞いたことないや、あれ聞いたことない、うん、とっつぁんが初めて聞いたって。あ、ほんと、うん、初めて聞いた。え、じゃあぜひ使って。お、ひびきが、あー、わかるって。あ、ほんと、うん、人によるのか。えっぽいさん、つつ抜けということか。あ、そうそうそう、ポーンって抜けちゃうねっていう意味だよ。みんなぜひぜひ使ってみてね。うん、使ってみてね。あ、ルーパープーロさん、ちくわ美味しいよね。美味しいですよね。美味しい。
うんうん、ああ、そういえばだいぶ前に、うんうん、燃え尽き症候群じゃないって来てたんだけど、うん、燃え尽きなんだっけ。燃え尽き？でも意味的には燃えすぎも間違ってはなくないですか。ああ、確かに、うん、ぼーすそう、進化、酸素なくなった。ああ、パクパク、うん、燃え尽き、燃え尽き症候群。あ、どっちも正解ですって。リュンが燃えすぎ症候群、うんうん、いつきさん、燃えすぎ症候群でいいよ。あ、ありがとう。じゃあこれからも誓ってこう。うーん、ところで、小杖先輩とさやかちゃんはどこへ行ったんでしょうか。あ、探してもいなかったんですけど。コツとさや、用事があるみたい。用事が、うん、だから今日は僕と二人で配信しよう。うん、いいですね、うん、でも、じゃあ二人で何しましょうかね。あー、カホテスト頑張ったんだし、うん、頑張った。今日はダラダラしながら中身のない会話をしよう。おー、いいですね、うん、あ、待ってください。でも小杖先輩が見てるかもしれない。あ、でも用事がある。ある。あ、じゃあ見てないかもしれない。見てない、忙しい。お、ということはダラダラできる。ダラダラできる。ダラダラしてもいいかな、うん、ねえ、みんないいよね。ダメかな。いいかな。ユッキーさんきっと見てない。そうかな、そうかな、うん、見てないかな。生ハムがやりたい放題だね。えへへ、いいね。キュウスケがバレない、バレない、バレない、うん、バレないか。えへへ、多分コズとサヤの目もちくわになってるから大丈夫。すごい、ちくわ食べたい、食べたい、パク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 、うん。みんないいかな。ちくわ、うん、ちくわめ、ちくわめ、ちくわ耳、ちくわめ。わあ、おいしい、おいしい。じゃあダラダラしよっか。はい、ダラダラ、やった。ダラダラ、ダラダラ、じゃあ、うん、あ、今日は曇ってたじゃないですか。うん、じゃあつづり先輩の一番好きな天気って何ですか。うん、あ、雨の止む瞬間かな。雨の止む瞬間。うん、昔ね、好きな人がいて、雨の止む瞬間が好きって人がいて教えてもらったんだ。へえ、いいですね。で、僕も好きになった。あ、いいな。あ、でも私も雨の匂いって好きですよ。あー、いい香りだよね。なんか不思議な匂いがしますよね。うん、なんかちょっと落ち着くみたいな。落ち着く。あ、でも晴れの日も好きですよ。おー、いいね、うんうん、ポカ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 。はあ、眠くなってきちゃった。ありゃ、じゃあ、あ、今どれぐらいで寝れますか。 0.5 秒。お、はいはい。やっぱりそれって気絶ですよね。あ、鎖。あった。あー、ちょっと待ってくださいね。じゃあ起こさなきゃ、起こさなきゃ。じゃあ、うん、今朝何時に起きました。あー、何時だっけ、覚えてないな。お、さやが起こしてくれたから。え、いいな。私もさやかちゃんに起こしてもらいたいな。うん、うん、あ、どうしたら私もさやかちゃんに起こしてもらえますかね。あー、どんぐりあげてみるとか。あ、何かプレゼント。うん、どんぐりあげたら起こしてくれるかな、さやかちゃん。起こしてくれるよ。それか、僕、カホの部屋で寝る。あれ、したら私は、あ、私はじゃあさやかちゃんのお部屋で一緒に寝る。じゃあ僕の部屋でさやか寝る。それはお部屋交換ですね。あれ、そっか。じゃあ、いっか、それで。いっか、いいですね。あれ、でも起きれない可能性が出てきた。
もうさやなら何でもできるよ。あ、じゃあぜひ起こしてもらおう。あ、じゃあそういえば昨日、うん、何か夢とか見ましたか？夢か。覚えてないな。あれ、カホは見た？夢ですか？うん。夢ですか？さっきまで、うん、覚えてたんです。ここまで出てたんですけど、うん、あれ忘れちゃった。あれ忘れてしまった。ちくわだ。あー、おいしい。ちくわ頭？あれ？カホは耳も頭もちくわなの？ちくわなん全部おいしい。うん、おいしいおでんに一緒になろうね。おでんになるんですか？うん。それは、いや、私はスクールアイドルでいたいです。あ、僕もせっかくなれたから。じゃあ、おいしいスクールアイドル？あ、それは…スクールアイドルはおいしいのかな？さやかちゃんと梢先輩はおいしいもの作れるから。あー、おいしい。スクールアイドル？おー。私たちも目指してみますか。うん、頑張ろう。頑張ろう。どんな夢見たいとかってある？どんな夢ですか？そうだなあ。一個思いつきましたよ。一夜にして、梢先輩と同じ能力を手に入れられたらいいなとか。おー、いいんじゃないかな。うん、きっとなれるよ。梢先輩ぐらい歌が上手になって、うん、ダンスも上手になって、うんうん、頭も良くなってっていうのが一夜でできたらいいと思いません？いいね。じゃあ二人でコズになろっか。あ、コズエ先輩に？うん。え、でも二人でなったら意味ない。え、そうなの？あれ、じゃあ僕サヤになる。あ、じゃあサヤカちゃんは何になる？僕？入れ替わりかな。頑張ろっか。頑張ってみましょうか。うん、いっぱい寝る。あー、そうだな。あ、じゃあつづり先輩って、好きな英単語ってありますか？私はあのハッピーが、ハッピーが響きも意味も結構好きなんですけど。英単語かわからないんだけど、いい？え、いいですけど、何ですか？僕はね、ドルケストラが好き。え、それはずるいですよ。え、それなら私だってスリーズブーケが好きですよ。おー、さやと僕二人揃ってドルケストラ。なんかすごいいいの？え、私も梢先輩と二人揃ってスリーズブーケとかどうですか？かっこいい。あ、あのダラダラしすぎてみんなのコメントを見るのも忘れちゃってたんですけど、うっかりさん、うぐいす団子さん、戦隊みたい。あ、本当？かっこいい、かっこいい。うん、ゴンがかっこいい。わあ、ありがとう。あ、お花さん大丈夫だよ。あ、よかった。ありがとう。すごくいっぱい来てますね、コメントが。ね、嬉しい。平和。あ、なるさん、梢先輩とやってほしい。あ、お願いしたらやってくれるかな。じゃあ次の挨拶はこれかな。二人揃ってってやつ。スクショタイム。
じゃーん。じゃーん。シャキーン。あ、二人揃ってドルケストラ、こうですか？こうかな？こう？スクショタイムどうだ。あ、すずり先輩もさやちゃんとやってほしいですって。ほんとだ、TMK ありがとう。いつかやるかもしれないよ。かもしれない。うん、なんか小杖先輩の話をしていたら、小杖先輩に会いたくなってきちゃいました。おお、もうそろそろ用事終わりましたかね。どうだろう。でももう遅いし、そろそろ終わろうか。あ、そうですね。もう、寮が終わっちゃうの。だって終わっちゃう、今僕そう言った。寂しい。生ハム早い。生ハム美味しそう。あ、生ハム。テイラーさん終わるのやだ。やだ、私もやだ。わあ。いちごワン。なんて書いてたっけ。あれ。わあ。あ、タッチさん、また会いに来る。わあ、ありがとう。ありがとう。そうだね。今日はね、いっぱいダラダラできたから、もうとっても楽しかったです。楽しかった、そしてそして、次の配信は、ついに、わー、ワクワク。ワクワク。みんな絶対見に来てね。来てね。絶対だよ。あ、そうだ、ギフトもね、たくさん送ってくれてありがとね。ありがとう。ありがとう。お花がいっぱい咲いてて嬉しいよ。それじゃあ、今日の配信はこの辺にしましょうかね。そうだね。みんな、明日の配信まで。バイバーイ。よいしょ。あ、ありがとうございます。みんな、またね。またね。ポチッ。